私は狂った女と暮らす豆柴なんですけど、皆さんは譲れないこだわりってありますか？私は基本的に懐が深い犬なので、狂った女と暮らすにあたって、大概のことは笑って見過ごしてやっていますが、これだけは譲れないこだわりっていうやつがあります。それが何かというと、散歩のルートです。いつもの決まった道を決まった速度でカットする。これが大事なのに、何を思ったのか気まぐれでショートカットしようとするんですよね。そういう時は、ぐっとケツを下ろしてキリッと強い意志を乗せて飼い主を睨みつけます。こだわり、それは、私たちのここまで生きた奇跡を表しています。これからもめげずに貫き通しましょう。